じゃあこんにちは。さてさて、はい、広岡さんに出ていただいて、はい、いや反響もすごかったです、ね。まあ反響もすごかったけど、はい、最後に遺言ということを付けさせてもらって、はい、どうもありがとうございます。ありがとうございます。あの何が印象に残った広岡さんですか、うん、いやまず元気、まあ元気だよね、89歳、はい、89歳で元気だし、はい、解説とか紙面で見た時は結構辛口で、うん、まあ悪口ではないですけど、うん、こう結構言うのかなと思っていたら、この愛のあるというか本当に野球界に還元するためになんか盛り上げるためにどうしたらいいっていうのを常に考えてらっしゃる方だな。まあそうだね、はい、まあ多岐にわたりいろいろ勉強されてた方だよね、はい、やっぱ俺が印象に残ったのは V 級時代に、はい、その川上さんとやり合ったこと、うん、まあここしか取らないよみたいな。そうです、でも川上さんは必ず呼んで、うん、お前はこうした方がいい、ああした方がいいというアドバイスがあったということ、はい、だから強いチームってさ厳しく接するけどもやっぱちゃんとしたフォローをちゃんとするというね、だからそういうことをこうやってこられて、はい、でヤクルトと西武で優勝させるわけじゃない、はい、でヤクルトの時に印象残ったのはヤクルトのそのベテランっていうのは厳しくしたんだよね、はい、あそうですね、おっしゃってましたね、もっと節制しろと、はい、で酒は控えろと、酒は家に帰って飲むと、うんうんうん、ね、はい、でバス移動とかそういう時でも酒を買って飲んでたりとかしてたんでしょ、はい、ではそれをまあやめさせたと、規律と節制、はい、でまあそういうのをこう促した人かなっていう、うん、だからまあ管理野球管理野球って言うけどさ、はい、でもそれは今となってはもう当たり前のことなんだよね。そうですね、確かに。だって今酒のバス移動の時酒買って飲むやつはいないよ。誰一人いないですね。いないよ。あとあの食事面のいろんな栄養の部分の徹底管理したのも最初は広岡さんだったっていうのも今は皆さんそうしてますもんね。みんなそうしてる、栄養士つけたりだとかさ、はい、しながら、まあ、食事の管理、まあ、まあ言えば健康管理は絶対してるよね、はい、だから当然なことを言ってたのが、うん、当時は新しかったから、はい、何もこう響かなかったというかさ、うん、批判にさらされたというかさ、八木さんチームとか言われてね。あ、そうだったんですか。肉は食うなとか言って、あ、いや肉は食うなとは言ってない、うん、取りすぎると良くないよと、うん、何でも食べすぎると、うん、飲みすぎると良くないよというだけで、広岡さんが痛風になってるぐらいだからさ結構いいものは食べてたんだと思うんだけど、うん、だけど選手時代は短いよと、野球ばかりになるのはいいけど他のことも勉強しないと置いていかれるよということで、野球に精通するような体の食事面だとかウエイトトレーニングをし始めたのも広岡さんが最初だし、で、まあ、ヤクルト優勝するためにやっぱ根気よく水谷さんを教えたと、まあ、ショートもね、まあ、そういう話が印象的だったけど、西武になった時はさガラッと変わるんだよね。でしたね。ベテランに対してミーティング前にこういうお前には質問をするから、うん、ね、ちゃんと用意をしとけと、うん、ちゃんとあの質問を投げかけといて答えはこういうふうに答えた方がいいぞと、うん、いうようなことでベテランを持ち上げるようにしたと、はい、だから全然対照的だったよね。すごいですね。だからそのチームや人を見抜く力っていうのが長けてるってことですね。そうなんだよ。だからそういう意味ではミーティングの時にベテランを持ち上げ気分よくプレーをさせるというさ、はい、だからやっぱこう小学術というかさ、そういうものをこう分かってらっしゃる方、うん、まあ、それとものすごく印象に残ったのはやっぱ根気だな。おっしゃってましたね。今はレギュラーはっていうふうに決めるんじゃなくていいものをコロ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 変えていくと、まあ、それじゃ本当に強いチームになっていかない、はい、やっぱり教えることが大事なんだと、うん、いうことを盛んに説いてたね。おっしゃってましたね。正しいことをしっかりちゃんと根気よく教えて、なおかつ使わないと選手は上手くならないと、うんうん、ね、今のその指導法、勝つために調子のいいやつを使ったりだとか、すぐこうやって、まあ、それも一つの戦法ではあるけども、昔ほどこう腰を据えた野球ができなくなってんじゃないかなっていうような気がしたね、広岡さんの話を聞いて。そうですよね、うん、なのでその FA でもすぐそのいい FA したいい選手を持ってきちゃうから、2軍で頑張ってる選手たちの目標が
モチベーションっつってたな、おっしゃってましたモチベーション、まあ、うん、巨人は特に、まあ、上昇軍なんで、うん、ファンも多いし勝たなきゃいけない、2位だったらもうボロカスだと、うん、いうようなことで、まあ、戦力を整えたがるけど、はい、やっぱり育てるっていうことが大事だってね、うん、あのチーム全体の士気を高めるために一軍にすぐ空いたポジションに選手を取ってくるんではなくて、そこを競わせるようなそういうモチベーションでチームは作り上げていかなきゃいけないというね、うん、まあ、そういうことをおっしゃってたし、今の監督ってフロントにものを言わないって言ってたね、ね、おっしゃってましたね、それ。ヤクルトの時にオーナーと話した時に、いやオーナーはトレードが嫌いだと、はい、他から持ってくるの嫌いだと、じゃあどうすると、いやそれは育ててくれと、じゃあ育てましょう、はい、ね、で西武の時はトレードしても構わないと、構わないけどもその一番トップの決定権がある人と合わせないようにしたと。だからフロントとものすごくやり合ってる人だよね。いやそうですよね、それって現場で頑張ってる選手たちとか、ね、下の人たちにとってみれば嬉しいというか、まあ、まあ、まあ嬉しいし、はい、本当に強いチームを作ろうとするとさ、うん、現場だけ任されてるんではなくて、はい、上の人間本当にこうチームが一体となるっていうじゃない、はい、二軍も含めて、うん、でもその一体になろうとした人だよね。そうですね、うん、でやっぱ強いものには噛みつくというかさ、うんうんうん、間違ってることは間違ってるってはっきり言える人だよね。そうでしたね、原監督とか石井 GM 兼監督とかはさ、はい、やっぱそのチームの全権を任されてるから、それはこうチーム一体という意味ではなれると思うんだけど、はい、他のチームがどうなってるかというとさ、やっぱ上に物は言えないような状態じゃないかと、相談はできるけど、はい、なんかこう本当に根詰めて、はい、いやーこれは間違ってるとか、はい、いやこれは違うとか言える人がいるのかいないのかっていうことだよね。例えば言ってしまうと自分のその地位が危うくなってしまうとか職を失うんじゃないかってこともやっぱりいろいろあるってことですかね。まああるんで、まあ、生きていく上でね、はい、まあそれはまあ大切なことかもわからないけど、自分を我慢するということはね、うん、だけど本当に愛があって強いチームを作ろうとしたらさ、物は言っていかないとね、正しいことは、はい、うん、でみんなとコミュニケーションを取っていかないと本当に強いチーム、愛のあるチームになっていかないということを盛んに言ってたね。そうですね。で、やっぱメジャーとの比較で、メジャーは必死にワールドチャンピオンを目指して戦いに行ってると、はい、で日本は持ってることがステータスになってるだけで、はい、本当に戦ってるのかなっていう、そういうこう、なんていうの、疑問符が湧くようなチームもあるというふうに、まあ、言ってたから、まあ、そこら辺での不満は ね、 そうですね、確かに、なんていうのかな、溜まってたかな、うん、広岡さんはね、なんか今後広岡さんのような監督っていうのは出てくるんですかね。まあ、例えば球団がね、はい、努力のある人が上に立って、うん、本当に優勝したいんだって言えば、はい、そういう人は現れると思うけど、うん、やっぱ口うるさく耳うるさく聞こえる人っていうのは排除されるじゃない。そうなんですよね、うん、だから昔は監督っていうのはすごく重みがあったけど、今重みのある監督って誰がいるかなっていうふうに考えるとさ、まあ俺の年代がまあ辻と原監督がやってるでしょ、はい、まあ大体それが下になってくるじゃない、うん、だから俺がそう感じてるのかもあれ分からないけど、なんかちょっと軽く感じるんだよね。あ、年齢が若くなってきて、うん、昔ね、うん、見てた監督って、まあ、例えば野村監督、はい、星野監督とかさ、はい、なんかねすごい、まあ、広岡監督もそうだよね、森監督とかさ、まあ、落合監督もそうだね、なんか重みがあったんだよね、はい、なんかすごく近寄りがたい重みが、うん、それは俺の年下になったからそう感じるのかもわからないけど、なんかこうもっと威厳があったような気がする。なんか今ちょっとお友達ではないですけど、うん、なんかそういう近い存在の兄貴分みたいな監督になってるんですか、ね、そうだね、昔のあの武将ってさ、怖い近寄りがたい大将なんかいたじゃない、はい、織田信長とかさ、はい、ね、武田信玄とかさ、うん、ああいう武将たちの血を引いてるわけなんだよね、はい、我々は、はい、まあそれは科学的になったりだとか、はい、いろいろこう、まあいろいろ変わったよ、はい、コンプラとかできてそうです、ね、変わったけど、そうです、ね、やっぱり勝負ということはさ、
また一つ違うと思うんだよね、うん、そこは俺は違う世界であってほしいと思うんだ。そうですね、みんなに合わすんじゃなくて、はい、うん、いや厳しいって練習を厳しくするって、まあ、科学的なトレーニングだとかいろいろ出てきてるからそれはそれでいいんだよ、うん、でも規律という意味ではさ、やっぱしっかり兵を整えないと負けてしまうということだよ。そうですよね、うん、いやだからなんか一昔前の本当名監督名将って言われる方がなんかすごく少なくなってきてるのかなって。まあそうだよね、はい、まあそう感じるんだけどね、うん、俺だけかも分かんないけど、はい、でもそこら辺は兵を整えるという意味では、はい、やっぱ厳しい姿勢とかね、はい、そういうものは俺は大切だと思 う, う、ね、また広岡さんからまた改めて学んだというね、う改めて学んだというか、はい、うん、この本当 YouTube の動画ってそのままずっとこの後も残り続けるじゃないですか。なのでいろんな大の方がそしていろんなこう野球界 の監督を目指される方とか指導者を目指される方がこの動画を見てなんか少しでもなんか感じなんか感じてほしいよな、はあ、いいなっていう動画だなと私は思いました、うん、はい、はい。